はい、こんにちは、カズボーです。ドラゴンクエスト3に続きやっていきたいと思います。ロンダルキアにね、まさかのスゴロクあると思わなかったね。前回見つけたんだけどねようこそ旅人のスゴロク場に、ね、ということでやっていきましょう。まあコメントあったかもしれないけど取りだめしてるんでごめんなさいね。逃してますよとかあったかもしれないけどね、自分あんまりネタバレしたくない人なんでね、取りだめしちゃうんですよ。そしたら自分で見つけられるじゃないですか、人に聞く前に。俺にギガスラ使うの投げ払いでいいじゃんね。ガンガン行こうぜは本当に再現ねえな。4、5、6、とりあえず一通りやってみて、1、2、3、5出ないかな。1、2、3、ダメだ。強かったら、まあ、ギガスラでいいけど。3。お。パワーベルト。どうなってんだ。5しか下がんないよね。いいよね。炎と吹雪防げる。もう1個買っとこうか。ここにしか打てないよね、多分ね。1、2、1、2、4、5、6。え、あれって、ああ、2。一人旅でって言われんだね。ん？あ、あれ？しまった。取りに行ってから来ればよかった。1、2、3、4、5、5、5。1。1、2、3。あーれー、助かった。1。やだー、今1出たってしょうがないじゃんね。まあ、大体こんな感じの構造ですね。2出て頼む。やった。お、モンスター金貨。あと2枚でエルフの守りだね。3。あー、ダメか。2、3、4。1、2、3、4、5、6。あ、3出ればなくなっちゃった。あ、なんだこれ、逃げ逃げリングだって。逃げ逃げリング、マジかよそっか、ぴったり止まんないとダメなのか。うわまあ間に合わねえな。一回一回でいっかな。リング？何それ。翼が上がる。育児なしになるんだって。
嫌な感じがするわ。呪われてんのか。あ、ちょっとだけスパーサが呪われてんね、これね。じゃあ機械出てセーブしてまた来ます。はい、鍵の場所来ました。ここなんかあるよね。ドラクエ、ね、なんだっけ、なんか、あ、ドラゴンバスター、強っ。336か。奇跡の剣の方がいいよな。どうなんだろうな。ん？あれ落とし穴だよな、多分。こっちなんもないんだっけ。あ、なんもないね。それであとゴールすればいいだけか。カルベロビュート、あー、プリン、プリンじゃねえや、誰だっけ、アイリン、プリン、前自分昔やってた時プリンだったからね。まあ盾装備の方がいいよな。あんまり使うわけじゃないのに、ね、強っ。稲妻の剣より強いね。元の剣パワーアップするよね、多分ね。はい、じゃあちょっとゴール目指しますね。出た。ドラゴンローブ、4下がるのか。何も効果ないんだ。あ、ドラゴンバスターって両手剣か。盾装備できないのか。ってことはさ、この方がいいよね。両手剣か。まあスコット最強装備かなんかだろうな。まあとりあえずこれで、まあ大体は揃ったかな。メダルも70、奇跡の剣の次ぐらいはいける感じなんかなと思うけど、どうなんだろうな。はいはい、79枚。あ、あと1枚だね。
まあ、どっかあんね、多分。あ、盗賊の花持ちじゃないとダメだな。見つかんねえな。盗賊の花持ちだったってロンダルキアだろ。あと1個どっかに多分あるはずだからね。どっかに落っこってるよね。全部で80枚なの？まあ、どっかにありそうですけどね。エルフの里とかさ。希望の祠。なんかスゴロク城とかも全部落っこってたもんね。大体拾ったんかな？ね。はい。ということで、まあ今回スゴロクパートだったけど、まあまともにやってると半端じゃないんで、まあクリアしたとことかね、まあそんなとこばっかり収録しましたけど、結構いいもん起こってましたね。はい。これで心置きなく次回攻略できます。よろしければグッドボタン、チャンネル登録、ツイッターフォローなんかしてあげるとすごく嬉しいです。ご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。